2022年最終戦サムライクラシックス対東区ブラザーズ、先発は牛若渉でプレイボールです。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りいたします。総括を、はい、今年も楽しかったんで来年もよろしくお願いします。シンプル、また来年。